はい、こんにちは。業務用冷蔵庫。これはコールドテーブルってやつですね。コールドテーブルの買い取りをいたします。コールドテーブルはここを開けまして、ここに型番のシールが書いてあります。お電話でこの商品名と型番、これでしたら CT の 120SNC というふうにお教えいただければ電話での査定が可能です。はい、こういった網などの付属品などもあればご一緒にお出しください。よろしくお願いします。